やっほやっほ、イヤホン買ってるかい？ふぐみかんのイヤホンレビューの時間だよ。なんかソフトエアーズがボリューム1個プレゼントするってよ。詳細については詳細欄に書いとくから、そっちをチェックしてくれ。明日の動画投稿と同時に募集開始だ。さて、そんなわけで、今回は、せっかくプレゼントなので、駆け足でボリュームを振り返ろう。ボリュームはハイブリッド型イヤホンとしてはオーソドックスな部類に入る 2BA1 ダイナミックドライバのイヤホン。技術的には位相ずれを起こさなくする調整もろもろ言及すべきところはあるんだけど、ラーメン食う側に大事なのは手間じゃなくて味だよ味。というわけでそこら辺はもっと頭のいい人に説明してもろて、このイヤホン、約3万円の価値があるかどうかだけに焦点を当てる。2BA1 ダイナミックドライバのうち、ダイナミックドライバは、ベリリウム銅をコーティングしたもの。高音がきらめき、低音が深く沈む特性が派手に出るイヤホンが多い、ベリリウムメッキのイヤホンたちなんだけど、ボリュームの場合は、それほど特徴を前面に出す音、というわけではなく、高音域、低音域の限界を高めつつ、一見、フラットに感じなくもない、非常に自然な仕上がり。でも、いざ聞き込んでみると、ベリリウムメッキ振動板やら、ハイブリッドでしか出ない良さ、みたいなものはしっかり残っていて、ハイブリッドっぽくないのに、要所要所にハイブリッドの良さはあって、それでいて、ハイブリッドだな、と一発で認識するような音は出ない、非常におとなしくもがっつり個性が乗る、という、指名買いしたくなるチューニングになっている。最近流行りの高音域が非常にキラキラと主張してくる音色ではなく、高音域は若干優しく、より大きなオーディオ機器で聞いているような感覚もあるんだけど、きちんと BA らしい細かなところまできちんと表現できる高音域。そこに、人間の声の湿り気まで表現できるけど、重くなりすぎない。暖色にも寒色にも偏りすぎていない中音域。そして、きちんと低音域からサブベースまで、重みのある音が出る低音域。もちろん、これらの各音域は完全に繋がっていて、高音域と低音域の良さをそれぞれ語れるイヤホンというよりも、全体で語るべきイヤホンだと思う。自然なんだけど、ボリュームっぽい音、という、価格の意味を感じられる音色だ。安価で似たような構成のモデルだと、ハイブリッドらしくなく、ハイブリッドの旨味も消えてるタイプか、あるいはハイブリッドでエースとセルフ改陳していくタイプのチューニングなイヤホンの2択。でも、ハイエンドのボリュームは、いかにもわざとらしいハイブリッドっぽさはないのに、要所要所でハイブリッドの味はしっかり効いてる、といういいところ取りになる。この価格から帰ってこれない人が出てくるのも納得だ。ちょうど昨日話したから引き合いに出すけど、2万円台中盤の夢ミドナイトが同じに BA1 ダイナミックドライバなんだけど、夢ミドナイトは強力で輝くソリッドな高音域。対して、ボリュームは自然な高音域。これと高級機ならではの角ドライバの細かなタイミングのズレを取り除くチューニングのおかげで、やたらと広いホールのような音響感を獲得している。音色のみでなく、この響き方にも、ボリュームの素晴らしさがあると思うな。弱点といえば、ちょっと大きめのハウジング。耳に負担を感じるかも。でも、それを除けば最高クラスの一本であることは間違いないな。今まで手の届かなかったソフトエアーズが手が届くギリギリまで落ちてきた一本。気になってる人は多いと思う。簡単に手を出せないラインなのには違いがないけど、でもこの価格で出す理由がある一本なのは間違いないぞ。と、こんな感じだな。3月28日の春のセールに合わせてプレゼントするので、24時間後にまた会おう。